どうも、ぶどうです。今回はですね、山梨県の、片名場トンネルというトンネルまでやってきました。ここはですね、前回も言ったんですが、国道411号線になります。ここはですね、トンネル横の旧道がかなり多くて、そのうちの一つになります。そしてその旧道が、はい、横を見るとあちらにしっかりガードレールが残ってるんですよね、実は。はい、というわけで、今回は片名場トンネル横の、旧道を散策してみようと思います。旧道まで入ってきましたが、ここなんか白線がこうカーブを描いてるんで、もしかしたらここにこう昔は橋がかかってたのかもしれないですね。そしてここの先が素晴らしいんですよ。ここから先がですね、なんと、はい、このようにオレンジの中央線がまだ残ってるんですよ。いやー、いいですね、この廃道感。この真ん中のオレンジの中央線が残ってるこの廃道感が自分大好きなんですよね。いいですね。そして路面状態もそんな落石が多いというわけではないので、かなり歩きやすいです。そしてここは切り通しになってるんですね。さてさて、この先はどうなっているのでしょうか。そして旧道ならではのカーブの標識だったりとかもありますね。そしてもう若干少し見えてますが、カーブミラーもあります。あのカーブミラーまだあれかな、ミラーとかぶっ壊されてないかな。結構こういう廃道でよくあるのが、カーブミラーが結構割られちゃったり結構荒れてたりするんですけど、いやでもここは結構こういう状態が綺麗なんで大丈夫そうだとは思うんですけど。お、大丈夫でしたね。しっかりと映ります。いや、しかしこういう廃道といえば、こういう路肩が崩れちゃったりしてたのがよくあるんですけど、ここは全然ないですね。全く綺麗な状態です。なんならなんか最近アスファルト交換したってぐらい綺麗にまだ残ってますね。素晴らしい。びっくりした、今道歩いてたらくっそでっかいカエルいました。うわ、でっけでっけでっけ。君誰、ウシガエル、何ガエルだあれ。すんおお、落ちてっちゃった、ごめんよそんなびっくりさせるつもりなかったんだけどびっくりした。なんか道の真ん中に石落ちてると思って近づいてみたらでっかいカエルでしたね。あー、びっくりした。そして逆に驚かして崖の下に落っこっちゃいましたね。いやー、悪いことしたな。なんかまさかこんなとこに人が来ると思ってなかっただろうしな。いやー、途中まで歩いてきましたが、こういう標識も何もかも綺麗に残ってると、なんかもう普通になんか車が走ってくるんじゃないかって思うぐらい綺麗ですね。そしてここは40キロだったんですね。そしてカーブミラーと、うわ、でけえ蚊がいる。うわ、すげえ、これなんだっけ、ロックジェットだっけ。おー、そしてすげえ、ここめっちゃ綺麗、鏡。おー、すげえ、なんて読むんだ、大、ちょっと正式な読み方がわかんねえ。第一洞門ってことは第二もあるんかな。これロックジェットだ、こう落石防止用のよくある山によくあるやつです。すげえ、こんなものが見られるとは。うわ、落書きがひどい、ひでえな。こんなとこまで来て落書きすんじゃねえよマジで。おお、でも第一ってことはこれ第二もあるんかな。いやー、いいですね、まさかこんなものがあるとは。さっきのトンネルを抜けて少し歩いてきましたが、あのようにカーブの標識だったり落石注意の標識だったり、まだまだこちらにも標識が残ってますね。そして3つ目のカーブミラーです。この辺の廃道のカーブミラーはマジで綺麗ですね。最近拭いたんかってぐらい綺麗です。これ一応まだ廃道ですからね、一応あの標識もまだ綺麗だし、す
次はこっちにもカーブミラーあった。あれ、ここからなんか倒木がひどくなってますね。てかなんか奥に若干フェンス見えねえ。もしかしてこっから先行けない？うわ、キノコがいっぱい生えてる。よいしょ。あ、こっから先はどうやら行けなさそうだな。フェンスでしっかり塞がれちゃってるわ。あれ、でもここフェンスの先、トンネルの出口か、これ。あ、こっちもフェンスの先はトンネルの出口ですね。はい、というわけでもうトンネルの出口へ。あそこも今の現役の、今の国道411号線ですね。はい、というわけでここはゴールですね。じゃあ戻りましょうか。はい、というわけで今回は刀場トンネル横の旧道の探索でした。いやー、まさかトンネルがあるとは思わなかったですね。はい、というわけで、今回はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。